日本語。こちらは台湾国際放送 RTI 中央放送局の日本語番組です。こちらは RTI 中華民国中央放送局の日本語番組です。ただいまから10月18日のニュースをお伝えいたします。まずニュースの主な項目です。国際刑事警察機構が台湾によるオブザーバー参加を認めないことについて、中華民国外交部が18日遺憾の意と強い不満を表明しました。アフリカにある国交樹立国エスワティニ王国のムスワティ3世が20日に台湾を訪問し、外交部が心から歓迎するとしています。国防部の邱国正部長は18日、戦備を整えることは日課であり、中国が武力での台湾侵攻を放棄したからといって準備をやめることはないと述べました。以上がニュースの主な項目です。はじめに、国際刑事警察機構インターポールが台湾によるオブザーバー参加を認めないことについて、中華民国外交部が18日遺憾の意と強い不満を表明するとともに、それは中国政府の横暴な阻害だと指摘しました。外交部の王光安報道官は、我が国は国際刑事警察機構への参加に積極的に取り組んでいるが、今年の国際刑事警察機構の年次総会への参加を実現できなかったとし、国際刑事警察機構は専門分野の実績よりも政治的な考慮を重視しており、台湾による参加の必要性と台湾のニーズを無視して非常に残念に思うと述べました。王光安報道官によりますと、中華民国台湾は主権独立国家である。民主的な台湾は権威主義の中国と互いに隷属していない。中国は国際的な場で台湾を代表する権利はないということです。王光安報道官の談話です。我国的警政系統我们向来是独立于中国之外，我国的警政系統完备而且運作有效。王光安報道官は、我が国の警察機関はかねてから中国から独立している。我が国の警察システムが完備されており効果的に動いている。台湾は国際刑事警察社会の一員で、国際社会の犯罪撲滅に貢献する高い意欲も能力もあると説明しました。報告案報道官は、外交部は今後も内政部警政署刑事警察局とともに世界各国と密に連絡を取り、世界各国が台湾のために声を上げ、多元的な方法で台湾への支持を表明するよう求めていくと述べるとともに、困難と挑戦があっても台湾は退かない、今後も国境を越える犯罪の撲滅に取り組み、より安全な世界を作るために努力すると強調しました。次に、アフリカの国交樹立国エスワティニ王国の国王ムスワティ3世が政府からの招きに応じて20日に訪問団を率いて台湾を公式訪問する予定です。中華民国外交部は18日、エスワティニが台湾を強く支持する重要な盟友で、台湾との関係は緊密で友好だ、一行の訪台を心から歓迎すると表明しています。蔡英文総統は栄養礼のほか、国家レベルの宴席を設けて歓迎の意を表します。また外交部の呉少将部長も宴会を催して訪問団をもてなすということです。外交部によりますと、ムスワティ3世はこれまで
17回台湾を訪問。これは2018年6月の来訪に続いて、また新型コロナウイルスの感染状況が緩和し始めてから初めての台湾訪問となります。外交部はムスワティ三世が今回経済発展、貿易投資やエネルギーなどのインフラ建設を重点に経済部と交流するとともに、アフリカへの投資に興味のある業者に対する投資誘致説明会も開催し、エスワティニのさまざまな利点について詳しく説明する上、同国で紡績工場の経営で成果を上げた台湾の企業を招いて経験をシェアすると説明しました。外交部によりますと、エスワティニは長年国際社会で台湾を支持する発言を継続するとともに、長期にわたり台湾とインフラ建設、農業、医療と公衆衛生、教育及び情報通信技術などの分野で密接な協力関係を築いており、同国の各界からも高い評価と歓迎を受けているとのことです。次に、中国共産党の習近平総書記が中国共産党第20回全国代表大会の政治報告で、台湾に関して武力行使を放棄することを承諾せず、すべての必要な措置を取る選択肢を残していると強調しました。国防部の邱国正部長は18日、台湾の国会にあたる立法院でインタビューに応じ、戦備を整えることは我々の日課であり、中国が武力での台湾侵攻を放棄したからといって準備をやめることはないと述べました。可是中共从来没有放弃过要武力解决台湾问题。国军我们也不能指望讲，他如果讲他放弃，我们就我们就不用备战了。国军的本务就是战备准备工作。邱国防部长は、中国共産党は武力による台湾問題の解決を放棄したことはない。国軍もまた、中共軍が武力行使を放棄したからといって戦備を整えることをやめることはない。国軍の任務は戦闘に備えることであり、それはどんな言葉でも変わることはないと述べました。邱部長は先ごろ第一撃の定義を越境して台湾の領空へ侵入した無人機やミサイルを第一撃とみなすと再定義し、国軍がそれに反撃する行為を行うかどうかに注目が集まっています。邱部長は、中共軍の航空機や船舶などが越境してきた場合は第一撃とみなす、中共軍の第一撃に対する国軍の警告や警報、識別などの対応には手順があり、国軍が取るすべての対抗措置は自衛のための反撃だと説明しました。越境してきた航空機を撃墜するかという点について、邱部長は、第一撃は中共軍によるものだ、可能な場合は撃墜する、平時と戦時の転換にも一定の手順があり、越境した航空機を直ちに撃墜することはない、台湾海峡で戦争が起こることを望んではいないからだと述べました。おしまいに、ニュースの主な項目を繰り返してお伝えいたします。国際刑事警察機構が台湾によるオブザーバー参加を認めないことについて、中華民国外交部が18日、遺憾の意と強い不満を表明しました。アフリカにある国交樹立国エスワティニ王国のムスワティ三世が20日に台湾を訪問し、外交部が心から歓迎するとしています。国防部の邱国正部長は18日、戦備を整えることは日課であり、中国が武力での台湾侵攻を放棄したからといって準備をやめることはないと述べました。10月18日のニュースでした。こちらは台湾国際放送です。